他にもハガキ来てるんですよ、うん、東京都江東区村山陽子さん17歳、この間の増刊号でダチョウ倶楽部には上島竜兵さんはいらないんじゃないかという話が持ち上がっていましたが、実は私の家族の間でも今その話題で持ち切りました普通なら、普通ならそうじゃないって言うんだよね。そんなの、そんなの。これ、ちなみに、うちの家族構成は高2の私、中3の弟、父、母、おばあちゃんの5人です。5人。そして先日思い切ってダチョウ倶楽部に上島さんはいる、いらないアンケートを取ってみたところ、家族で？いる2名。いる2名。いらない3名。おい！うちの家族の間だけでは多数決でいらない方に決定しました。この結果についてダチョウ倶楽部の皆さんはどう思われているんでしょうか。賛成です。はい。リーダー、ちょっと待って。俺は助けてんだよ、リーダーのこと何度も。コントの一つやってみてわかるもんね。いないコントと いるコント比較してみたら。あったあったあった。存在感の大きさがわかりますね。いるもんね。あれ CM もねいらないと思うもん。ねえ、あれはリーダーイメージがないの。二人でコンビ組むやろ。いやいや。それはね、ちょっと考えさせてください。そう。だから気合いはいいんだね。でも、いらないもう一回コントやってみようか。コントやってみます、まあ、そうですね。一人向かった場合は。だったら、3人で役を交代すればいいじゃん。あ、そうだよ。役をりゅうちゃんがやってみる。そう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 。あ、そうだよ。この前、それはネタに恵まれてなかった、うん。あ、そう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 。ね、あいい発想だね。変わればいいね、変われば。変わってみよう。変わってみようか。うん、じゃあ、俺はな、何やればいいんだなんかだからひごちゃんが進行してるようなコントをまずひごちゃんにこう見て、うん、よく覚えて、うん、覚えてよく触りで覚えて、うん、ね、ひごちゃんのコーナーがいっぱい。あれ定番がいいかな。じゃあゲームセンターの靴、ゲームセンターの靴、あれを僕がいつも店員役でこうやってるから、そうそうそう、あれだ、入れ替われ、君がやれば、あれお前知ってたろ。あ、俺それ知ってた。あれはもう何回もやってるもん。何回もやってる、うん、あれは何回もやってる。絶対まず最初 やってみようか。ちょっとじゃあちょっとだけやってみましょうか。こういう感じでつよ、ね、よく見といてよ、はい、自分やりながら、はい、ゲームセンターみたいにあった靴屋、はい、があった。あー、ゲームセンターみたいな靴屋だな。ちょっと入ってるか。あ、どうもいらっしゃいませ。あ、この靴ください。こちらの靴ください。はい、はい、かしこまりました。え、こちらの靴7500円になります。7500円。はい、はい、どうもありました。ダーン、痛いな、なんだよ。うちはゲームセンターみたいな靴屋なんですから。どうするんですか。お客さん、小銭持ってますか。持ってます。はい、はい、スイッチをどうぞ。はい、はい。ピリリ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 リうちはゲームセンターみたいな靴屋なの。どうすんの。お客さん、小銭持ってますか。いや、小銭ありますよ。はい、はい、モンスターちゃん。なんだお客さん、あなたの使命はモンスターから靴を奪い取ることです。なんだそれ。なかなかシュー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 シュ残念でした。いい加減にしろよ。これだこれだ。役をこれ、リュウちゃん。これを俺がイゴちゃん。俺リュウちゃん。いいな、リュウちゃんの指示なんで役だよ。これ進行と二人に全部入る。題名も振るんだけど。ゲームセンターに行ったくあ、いない。なんだっけ、ゲームセンターの。ゲームセンターみたいな。そうですね。はい。それでは行きます。はい。はい。ゲームセンターのような靴屋があったら。ああ、しまった。靴は片っぽなくなっちゃったな。あ、ちょうどいいや。靴屋さんがある。入ってみよう。ピーン。あ、この靴がいいな。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。あ、すいません。この靴ください。はい。はい。7000円になります。はい。はい。やっぱ息を。7000円になります。はい。はい。どうもありがとうございました。はい。すぐ押すんだよ。あ、そうか。お前が取るから間違うんだよ。俺が取るんだよ最初。お前が取って、あい置いて、7000円になりますって取ろうとしたら叩くんだよ。お前がすぐ取らないから。お前が取るのダメだよ。あ、靴が1個なくなった。あ、靴だ。いらっしゃいませ。靴ください。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。あ、この靴ですか。はい、この靴ください。この靴ですね。はい。7000円になります。はい、7000円です。7000円ですね。はい、よっしゃ。はい、ダー。靴屋なんですよ。なんか言え、なんか言い出せ。ゲームセンターみたいな。まあ俺は言うんだけど、まあちょっとうまく合わせてくれ。間を空けた。うちはね、店舗なんだ。ちょっと移動。ダン。うちはね、
ちらゲームセンターみたいな。はいはいはい。食べるよ。あなた小銭持ってますか？小銭、小銭のありますよ。はい、はい、ちょうだい。はい。ちょうだい。はい、変な店員だな。汗かいてるし。じゃあ私のあの不出張してください。ボタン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 。私の胸のボタンを押してください。胸のボタン。はい。テレレテレレレレレレテレレレテレレレテレレレちゃっちゃちゃちょっと遅い。ちょっと遅い。いつらどうした？ちょっと調子の悪い機械のあるゲームセンターですけど。分かんないよそんなの。調子悪い。押さないとダメですよ。今押したよ。これ誰持ってますか？また取るのかお前。しょうがないな。はい、ありがとう。はいはいはい。はい、スイッチオン。はい、押してください。ボン。テレレレレレレテレ。はい。チャチャラチャダダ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 ダ。残念でございます。どんなに嬉しそうに。ダメだ俺の靴。ダメだダメだって。なんでしょ。バカバンってもっともっとバンってバカバンってけんのもう。ダメよこの靴取っちゃ。この靴うちはゲームセンターみたいな靴屋なんですよ。ダメだよ。うちはゲームセンターみたいな靴屋なんですから。めっちゃゲームなんですかそれ。はい、小銭持ってますか。またかよ。しょうがないな。はい、いただきます。はいはい。さあ、スイッチ押してください。いや、またかよ。モンスターハンス。はい、小銭持ってますか。またかよ。おい、ぶっちゃくんだろ。ぶっちゃくんだろ。はいはい、どうも。はい、行きましょう。はい、モンスターチャンス。モンスターさん、何？一回入ったんですね。何モンスターさんって。あなたがモンスターから守った靴です。なんだっけ。この靴を守らなければいけません。うん、俺がモンスターが靴を守る。今からモンスターが現れます。うん、あなたはそれを打ちなさい。そうした。靴を取ってください。いいですか。はい、モンスターチャンス。偉大さを知りましたね。浜田さん、結論出ました。うん、いりません。いりません。いやいや、でもね、俺はやっぱりあの、うん、そうだろ。お前を助けていただきたい。頼むよ。じゃあ最後にみんなに聞いていいですか。そうですね。はい、いいですか。いい、ちょっと聞いてみます。いいですね。はい、拍手。会場の皆さんは正直だと思いますから。ほんとちゃんと見てくれたもん。もう今見たもんね。会場の皆さんの意見で僕はこれからの進路を決めましょう。おっ、なんでよ。ダチョウ倶楽部に、はい、竜兵はいらないと思う方、手を挙げないでください。ちょっと。全員です。もうピクッとも動かないですね。普通あなた悩むこういうのがあるけど何でも。まあでも元々じゃあ俺はお払い箱か。じゃあ分かった、今日からうっちゃなんちゃ。うっちゃなんちゃお前やらないか。かぐちさんが来るから。えっ、かぐちさんが来るから。来るから。これで222なんです。あ、そうですよ。違う兄弟もいい。俺と中井が組み合い。いいよ、綺麗だけじゃなのか。グループ名決めようかな。いいじゃないですか。二人で組めば。二人組んで。でもどっちが進行役するか。見物だぜ、この代わり番号やればいいんだよ。二人のコント。いいかもしれない。バカーズってのさ。そのまんま。バカーズ。そのまんまじゃない。おー、突っ込んでる、突っ込んでる。たまには突っ込めない。言われたらすぐ突っ込まなきゃダメよ。私では質問疑問苦情などお待ちしております。おはがきをお寄せいただきますとフジテレビの時計をプレゼントしますので、どんどんお寄せください。お待ちしております。ということで今日はめでたく22にまとまったと、はい、いうことですね。旗揚げぜひ頑張っていただきたいと思います。旗揚げ後に楽しみにしてるからね。楽しみにしてるよ本当に。ということで、それでは増刊後この辺でお別れしたいと思います。良い日曜日をお過ごしください。さよなら。J リーグキャラクターウォッチが当たります。ただいまキャンペーン実施中、ペアで送ってください。
っこいい。アルシンドが選んだライブニューアグレス。フリーダイヤル O 黒黒。アデランス。見えない敵を追うために、愛する人を守るために、鮫島は走り続けた。眠らない街、新宿サメ。フジテレビ番組改革スタート。オレトレイチンクワイタポンキッキーズ。フジテレビの朝が変わります。同級生、東京ラブストーリー、そして93年石田ひかりのアスナロ白書。園田奈美、サイモン文三部作アスナロ白書、11日夜9時スタート。テレビテレビチャンネルそのままフジテレビ。僕チャンネルは変えるーな5歳。テレビテレビチャンネルそのままフジテレビ変えるーな。ポール・マッカートニー The New World Tour。 スパゲティかけてみよう、かけてみよう、スープかけるスパゲティはおいしい。ハウス、スープスパゲティ。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。もう一回ミュージックスタート。まだですか。本格は冷え具合にこだわる。ビールは冷え具合。できた。うまい。プラうま口生ビール。アサヒピュアゴールド。本格的ですね。どっちがピュアゴールド。アクセスニューアルバムセカンドアクセス9月22日発売。このうまさドイツ仕込み、とびっきり粗挽きバイエルン伊藤ハム。あなたの靴ナイトリキッドで磨いてますか。ナイトリキッドなら手を汚さずムラなくきれいに磨けます。しかも靴を傷めません。大切な靴にはやっぱりコロンブスのナイトリキッドとスーパーリキッド。できる遊び服五大陸オンワードから。Do you trust me? アカデミー最優秀主題歌賞受賞、オリジナルモーションピクチャーサウンドトラック、アラジン。これにお任せ。新曲いっぱいカラオケマシーン。ジョイサウンド。ビビデシンピン。あれれれれ。神秘の力ビビビ。新スキンケアビビデイ。あ、生き生きしてる。ビビデイ。辛口の酒によく合う和風サラダがついてくる。菊政酒パック。